見てるという猫ってめっちゃ狙ってからバリューなんでさ。おお。近道。そこでいいの持って行ってくれた。来ないな。覚えてんの？あ、今スマホ取られてた。そういうのちゃんと勉強するよ。では芸をやってみせましょう。お座り。はい、お座り。お座りしてください。はい、お座りは待て。よしよしあ、いらない。どんぐらい待てるよしは。だいぶ待てるよな、なんか待てって言った人がよしっていうまでいけへんように途中で違う人の顔を挟んでます。じゃあいいの見れたわ。賢いなイブちゃんはね。うん